こんにちは、フォネットのイコマです。今日はフォネット TV イコマの部屋73じゃーん。ということで今日はなんとですね、お忙しい中鉄道冒険家のサバナイさんにお越しいただいております。サバナイさん、はじめまして。はじめまして。今日の鉄道はどうでしたか？今日の鉄道ですか？すいません、ここまで車で来ちゃいました。あ、嘘、残念。すいません、ちょっと今日まだ冒険してないです。まだ冒険、じゃあ今日はここで冒険ということで、はい、いいですね、やりましょうか冒険をね。やりましょう、はい、あの鉄道冒険家ということなんですけど、はい、皆さんあんまり聞いたことがないかと思うんですが、ですね、はい、どういうことをしているんですか？あの、もともと私のおじいさんがですね、国鉄の職員をしてまして、はい、その頃からいろいろと祖父に連れられて、はいはい、いろいろ電車で旅をするようになったのがきっかけで好きになったんですけども、乗るのも好きだし見るのも好き、見るのも好きですし、なんかたまにこう珍しい鉄道、はい、こうなんだろう、あんまり通らないような鉄道が通るとき、はい、みんなこう写真を撮ったりするじゃないですか。その一人です。本当ですか？はい、その一人。待ってるんですか来るの？もちろん待ってます。混んでます？待ってる。混んでるって何が？そのカメラの？そうそうそう、いや混んでます、混んでます。え、じゃあ激戦区ですから場所によっては本当に、はい、前にどんだけ行けるかみたいな。そうです、そうです。もういかにこうなるべくいい車体を取れるかっていう。ちなみに、はい、最近取ったなんちゃら号みたいなのあります？生駒さん何にも鉄道のこと知らないんですか？鉄道のこと知ってますよね。いや、ごめんなさい、すいませんね、なんかちょっと、はい、すいません、僕もちょっと鉄道好きなもので、はい、はい、まあ、なんちゃら号なんちゃら号いけない、怒ってます。いや、いいんです、全然いいんですけど、あのまあ、ブルートレインみたいな。あ、ブルートレイン、そうですね、ブルートレインもありますよ。あります、あります。ていうかブルートレインしか知らないとかじゃないですよね。え、他に何あります？ちょっと言ってみて。でもカイジアズサ乗られたことありますよね。あります、あります、そういうの知ってます、はい、あとは珍しいところ、カイジアズサとかも写真撮ります？いや撮りますよ、そりゃ普通で。なんでその嫌そうな顔したんですか？いつ撮るんですか？いや、もうほら、例えばほら、この間ちょっとこう雪が降ったじゃないですか、大雪で、まあちょっとね、いろいろありましたけど、走ってなかったんじゃないですか？はい、それで、それで、それで雪に埋もれた？いや違う、埋もれちゃまずいから、埋もれちゃまずいですから。え、何を撮るんですか？いや、だから結果になりそう、ごめんなさい。あの、こう雪景色の中を走る列車を撮るわけです。撮れましたね。撮れましたよ、ちゃんと。何それ、一眼レフみたいな？いや、もちろんもちろん、はい、カメラでこう、シュシュシュッとこう。え、何連射ぐらいするの？だって走ってるんですよ。そうですよ、走ってますよ。それをシャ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 って、はい、そうです。何枚ぐらい撮るんですか？いや、何枚っていうか、まあでも3、4枚ぐらい連射でこう撮って売る。売らないですから。撮ったやつどうするんですか？撮ったやつを、それを自分のこのブログとかに書いて見るのがまたいいんですよ。自己満？けなしてるんですか？なんかすごいけなされてるんですけど。冗談、冗談、大丈夫ですか？冗談です。仲良くね、なんかお邪魔したいんですけど。申し訳ございません。違う、はい、私も電車の車掌さん、はい、言えてないですけど、ね、車掌さん車掌さんになりたいなって思ったこと本当にあって、はい、あの短大の時に電車でこう通ってたんですよ、はい、通ってる時に何線だったんですか？中央線。あ、中央線、はい、で普通に鈍行で少ししか、あの、本当に少しの距離しか乗らない、はい、ここから坂下りとかまでしか乗らないんだけど、区間だけなんですね、はい、そうなんですけど、はい、なんか電車の車掌さん、はい、ってすごいなって思って、何がすごいなと思ったんですか？なんだろう、全部覚えてるところ。あとあの声とか、はい、あ、声ですね。あと運転するのとか。あ、運転、まあ運転はよく、僕も最初はやっぱ運転手にね、憧れましたけど。はい。試験受けました？いや、なんかすごい、ね、いやいや、まあすいません、そこまでちょっと受けてないですけど、すいません、ちょっと、はい、全然鉄道会社で勤めなかったですけど。何してるんですか今？え、僕ですか？言って、もう何なんですか、もうなんかすごい、え、待って、はい。仕事別にしてるんですか？いや、もともとは全然違う仕事をしてるんですけど、今ですか？はい、もう今もそうなんですけど、でももう大体はもうこの鉄道冒険家としていろいろ、はい、メディア、ラジオとか、はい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 、テレビにも出させていただいたりとか、はい、あとは鉄道のイベントに出て、イベント、はい、しゃべる、しゃべりますよ。 MC ですか？ MC もやるし、ゲストも呼んでいただいたりとかします。はい、鉄道について語り合う、まあ、語り合う、そうですね、はい、お子様相手で。ああ、どういうお話するんですか？あ、もう、あ、今来たのは新幹線何々型っていうんだよ、テレビを見ながらですか？テレビじゃおかしいじゃん。だからそういう模型とかを、本物はこんなになってね、模型ですよ、模型を見て、あ、今あの鉄橋通ったのはイエロードクターですよみたいな、そういうことを
こうパネラーの模型は誰が用意するんですか？いやそれはほらそういうあの、まあもそうだし、あの持っている、持っている、僕も持ってますし。いっぱいですか？僕はそこまでじゃないです。でもすごいじゃん、これぐらい、もうすごい畳も10畳20畳ぐらいの広さに並べられるぐらい持ってる人いますよ。レイアウトから車両から。どこに売ってるんですか？いやもうそう、お店があるんですちゃんと。どこに？山梨では。山梨では美濃の方にあるんですよ。はい、有名なお店がね。1体どのぐらい？1体1体フィギュアじゃねえよフィギュアじゃないですか。1両1両まあ1両っていうか1両買いもある。だいたい1編成1両が1編成1編成だから、あずさか開示あずさはだいたいこう9か11両なんです。うんうん、それを1セットなんです。それを1編成って言うんですよ。1編成どのぐらいですか？1編成だから9両からだいたい11両がいくら、それが1編成でだいたい、いや、いよいよややこしい話になってきました。まあ4万ぐらいです。高いですよ。中とかちゃんとしてるんですか？ちゃんと、だからモーターがついてるんです。走る？走ります、走ります。走らなきゃじゃないんですか？下がないと走んないですか？あ、列車レール。もちろんレールも。レール。だから、プラレール知らないですか？プラレール、ミニ四駆みたいな。全然、まあそんなもんですよ。それのもっとこう、細かく、ちゃんとしたバージョンですよ。プラレールほら、レール回って、電車がこう、走るじゃないですか。知らないちなみに、はい、一番好きな GO みたいに GO? 一番好きな、はいはい、その鉄道、鉄道ですか？ここ好きみたいな、ここのライン好きみたいなのありますか？すごい聞き方ですけどまあ僕好きなのはあの、まあ、県内でいうとあの富士急行線とかね好きです。やっぱこう富士山を大月から出発してどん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 富士山がこう近づいてくるのがすごい僕好きです。あれを富士山特急のこの前面から見るのがすごいいいです。富士山特急の前面からどっか斜め上ぐらいですか？あれ違う、先頭車両がすごいこうロマンスカー知ってます？聞いたことあります。はい、こうほら運転席みたいなこう180度ガラス張りで先頭で見るんです。あ、そ、ん、富士山を、はい、それがすごい綺麗なので好きです。乗ったりします？それ見るために？いやもちろん。どのぐらいの頻度で？いやもうだって週末は必ず電車乗ってますから。だって島内行ったり神戸線行ったり。用事があって、それとも見たくて？いやいや用事なんてないです。用事はもう電車乗ることが用事ですから。やばい、これ移行の部屋に収まらないですね、はい、まだまだちょっと聞きたいことがあるんですけど、気になる。ちょっとこれ終わったと聞いていいですか？まあいいですよ、はい、ちなみに話ぶっ飛ぶんですけど、はい、スマートフォンで使ってますか？もちろん、もう愛用させて。スマートフォンで撮ってる。まあ、スマートフォンで撮るときもあります。ツイッターとかフェイスブックとか。ああ、載せるときは、ね、簡単なの。そうですよね、はい、で、なんかおすすめのアプリっていうか、はい、なんかいろいろ鉄道のアプリとか入ってそうなんですが、ですね、まあ、今回ちょっとあったりします？ないですか？あります、あります。すごい脅迫みたいな言い方しましたけどいいですか、ご紹介しても。あ、お願いいたします。はい、あのですね、まずサバナイさん、みたいな鉄道冒険家おすすめの、アプリはですね、今どこ鉄道マップという。お、聞いたことないです。アイコンも、まあ、いいですかね、こんな感じでね。どこですか？ね、分かりづらいから、もう、うん、分かりづらい、はい、こんな感じでね、今どこ鉄道マップ、はい、はい、これ今地図上が出てるんですが、はい、これ単なる普通の Google のマップなんですが、うん、これ今上に今時間出てますよね、19時5分何秒って。あ、出てますね、はい、これをですね、今魔法をかけると、魔法をかけるとこれですね、黄色いラインが黄色ライン見えるかな、黄色いラインがこうなんか矢印が走ってるの見えます？見えない。あ、ねちょっと待って、ちょうど時間的にね走ってない。あ、ちょっと待って、すいませんね、新幹線がね、ちょうどいい東海道新幹線なんですが、見えるかな、このですね黄色いライン状、なんか水色の矢印みたいなのがこう真ん中に走ってる。あ、見える見える、見えました、はい、これあの東海道新幹線の、地図なんですよ、走ってるのこの辺ですよね、はい、はい、その辺、あ、その辺で、これあの Google マップの上を、要はこの時間帯に走ってる、今 Now です。 Now 走ってる新幹線も Google マップで見れるんです。動くんですか？動いてるんです、このずっと見てると。動いてるんですか？新大阪から東京まで見れるんです、ずっと。その地図でこうやって、はい、こうやってずっと見てる。じゃあ家でそうやって見てるんですか？いけませんか、見ちゃって。そういうのが面白いんですよ。あ、
はい、いろいろ見れるんですか、その自転車。いろいろ、もう JR もそうですし、私鉄線も見れますし。変な話、はい、ここで止まってるんだっていうのも分かるんですか。あ、今ここで止まっちゃってんだみたいな。ね、一応時刻表と、こう、なんつうんだろう、あの通り の, のそうやつなんで、まあ、なんというか、まあ、その GPS がどうのこうのっていうのはないんですけど、はい、一応時刻表通りに行けば、ま、ここだよっていう、はい、それを追いか家で追いかけてる、追いかけて見てるんです。私はどういうふうに使えばいいですか、それを。どんなふうに見ればいいですか。まあ、だから例えば生駒さんが、はい、あの大阪に旅行に行きますと。行きます。で、あ、私の乗ってる新幹線って今どこ走ってんのかしらって、うん、新幹線乗ったことありますよね、うん、ない。まあ、あるかもしれない。 あると思います。多分で、こうほらどこ走ってんのかなと思った時にこれを見ると、ね、あ、今私はちょっと新横浜あたりなんだなみたいな、そういう楽しみ方もあるわけです。なるほどね。それを家で見てるだけじゃなくて、はい、乗ってる時に、まあ、でね、今どこか分からないって時に、はい、ここにいるんだっていう、はい、分かる。無料ですか、これ。これは無料なものと、あと有料のものがありますけど、有料のものは冒険家になったら取る資格が与えられるということです。いやいや、まあ、はいはい、まあ、そういうことにしておきましょう。うん、じゃあ皆さんこれをまず家で楽しんでから、はい、乗ってる時に。そうですね、全然あの面白いので、はい、ぜひあの楽しんでみてください。わかりました。あと最後に何かお知らせが、はい、よろしいですか。すいません、はい、どうぞ。サバナイさんどうぞ。 ありがとうございます。言いたいだけです、名字を。名前ありがとうございます。サバナイさんどうぞ。はい、もういいです。あの、はい、ありがとうございます。ですね、一応ですね、このホネットスタジオさんがお借りしてです、私もあの生駒の部屋を追い越せ、追いつけを追い越せということで、サバデツ TV という、サバデツ TV、はい、あのチャンネルを、うん、あの先月から1月から始めてますので、はい、ぜひご覧いただきたいのと、はい、またあの FM 甲府さんで、毎月第1水曜日にあの亀戸馬さんが出られている水曜クリスタルステーションで、サバナイ鉄道の旅というのをやらさせていただいてますので、そちらもぜひお聞かせ、聞いていただければと思いますので、はい、ぜひじゃあサバナイさんの活動に注目ということで、はい、じゃあ今日はお忙しい中ありがとうございました。最後にホネット TV のタイトルコールで、はい、締めていただきたいので、はい、私がせーのって言ったら、はい、はい、やって、手もやってますか。はい、手もやる、もちろんですよ、はい、でもめっちゃ笑顔で、はい、また来週って言ってください。はい、わかりました。はい、じゃあせーの、ホネット TV、また来週。さよう、バイバイ。生駒の部屋、今日もご覧いただいてありがとうございました。過去の生駒の部屋の動画はこちらのアイコンをクリック。化粧の違いがわかりますよ。そして私からのお願いです。もしよければホネット TV のチャンネル登録をお願いします。パソコンの方はこちらのアイコンをクリック、今すぐクリック。そしてスマートフォンの方は動画の下の説明欄のリンクからぜひぜひ登録をお願いします。そうすると私の化粧の違いが日々最新情報としてやってまいります。ではまた次回お会いしましょう。おかしいでしょ。